アルバトロスが名古屋を歩く。近鉄名古屋駅にいます。サイコロ切符の旅3日目の後編です。こんにちは、アルバトロスです。金沢へ行き、今なぜか名古屋にいます。概要欄にその経緯がわかる動画のリンクがあるのでご覧ください。さて、名古屋といえばひつまぶし、または味噌カツですが、デパートのレストラン街に行くと長蛇の列。結局、大名古屋ビルジングの世界のビール博物館というレストランに行きました。全く名古屋に関係ないお店です。注文したのはドイツのビールとポークスペアリブです。美味しくいただきました。少し名古屋の街を歩いてみましょう。名古屋駅のそばの名鉄百貨店前に奈々ちゃん人形があります。人形といっても身長は6メートル以上です。奈々ちゃん人形が見えてきました。もう少し近づきましょう。彼女は定期的に洋服を着替えるので、何度来ても違う服装のナナちゃんが見られます。近くで見るとやっぱり大きいですね。ナナちゃんの股をくぐるといいことがあるそうです。早速くぐりましょう。今度は後ろからくぐります。上を見てはいけません。名古屋駅に戻り、エクスプレス予約で新幹線を予約しました。もちろん予約はできましたが、かなり混んでいます。窓側の席は空いてなく、通路側の席が少し残ってました。しょうがないので通路側の席にします。さあ、新幹線改札を通りましょう。新尾道駅間距離は17キロです。所要時間を測ってみましょう。山陽新幹線で一番駅間距離が短いのは新尾道と三原で11キロです。でものぞみ35号は新尾道も三原も通過するので、時間を測るのは困難です。よって福山と新尾道の所要時間を測ることにしました。動画は2倍速です。
山駅はお城に最も近い駅です。三原駅も近いっていうか、天守のない城跡の上に駅があります。のぞみ号は福山駅を基本通過ですが、たまに停車する便もあります。のぞみ35号がまさにそれです。桜号は結構止まっています。今度は新尾道駅の話をしましょう。新尾道駅は近隣自治体が工事費62億円を全額負担する形で1988年に設置された西岸駅です。山陽新幹線の計画段階では広島と福山の中間駅として新尾道駅を設置する案がありましたが、結局三原に新幹線の駅を作ることになりました。いろいろお話ししましたが、そろそろ新尾道駅です。結果は5分20秒でした。福山駅も新尾道駅も停車する小玉号だと約7分です。新尾道は西岸駅ですが、尾道市内からのアクセスが悪く利用者が少ないので西岸駅の失敗例と言われています。のぞみ35号は広島駅に到着します。サイコロ切符の旅3日目がもうすぐ終わります。金沢、京都、大阪、名古屋と移動してたくさん列車を堪能しました。サンダーバード、北陸新幹線、観光特急青仁よし、特急火の鳥、皆さんはどの列車が印象に残りましたか？コメント欄で教えてください。ご視聴ありがとうございました。以上、アルバトロスでした。当チャンネルでは、主に旅や鉄道に関する動画を公開しています。当チャンネルがお気に召しましたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。For your information, there is an English version of the same video, so please check the description page and watch it. それでは、次の動画でまたお会いしましょう。